なら大丈夫ですかね。今日は白いの着てるな。お待たせいたしました。ミルカミルカの皆さんです。南米アンデス地方の民族音楽フォルクローレを演奏するグループのミルカミルカです。週1回平日の夜にコミュニティ長泉で練習しております。遥かなるアンデスの響きを皆さんにお楽しみいただけるよう頑張ります。
したように、私たちアンデスの民族音楽を演奏しております。珍しい楽器を使っておりますので、ここで簡単に紹介したいと思いますけれども、まず、皆さん左ですね、ケーナですね、これ尺八みたいな感じで、足笛になります。特徴的なメロディー、音を感じる。次はサンポーニャ、はい、これ見慣れない楽器なんですけども、ちょっと音出してもらいたいんですが、ビール瓶をブーって吹いた音を、ね、出して遊んだりしたこともあると思うんですけども、そのような感じで音を出す、サンポーニャという楽器です。そしてですね、この楽器チャランゴと言います。昔はここにアルマジロっていうですね、動物の甲羅を使っていました。このような感じで高音符の音があります。そして、ロンロコという楽器ですね。これはチャランゴ一回り大きい、ちょっと低音のそしてギター、これは普通のクラシックギターなんですけれども、はい、そしてですね、音を牛とかヤギの皮をそのまま貼ってあげることがございます。すごい原始的な作りなんですが、フォルクローレには欠かせない味わいのある音を出します。そして最後に尺を尺チャスと言いますけれども、ヤギの爪です。これタイチの爪じゃなくて、タイ代わりの爪を拾っているということです。それでは続きまして、歌の曲を1曲お届けしたいと思いますけれども、クワントプロレス界で中魚の花咲く頃ということで、中魚というのはですね、乾燥じゃがいもですね、向こうの特有の食べ物で、乾燥したじゃがいもなんですけれども、それの花が咲く頃、恋の歌なんですけれども、別れた2人がですね、中魚の花が咲く頃もう一度出会おうと、男性が語りかけるんですけれども、乾燥したじゃがいもなので決してもう花が咲くことはありません。そういうですね、切ない恋の歌を、ラテンっぽく、陽気に歌い上げる曲です。